together. Like, we have gone already, they don't f***ing give us any money. I wouldn't ask you if you have a $25, you don't, I'm not a kid. Stop being a stupid mother, right? はい、マミです。スリランカ終わりました。最終日になるんですけど、スリランカ最初の予定、1週間の予定やったんですけど、1週間寝込みました。デング熱で死んでました。すごい自然豊かでいい国で、田舎の方行けば行くほどスリランカの良さを感じれるらしいんですけど、今回は超残念ながらこのコロンボっていう街しか入れなかったんですけど、その中で僕らが経験したことと、あと今のスリランカ旅行でも有名な人気の場所なんで、どんな感じだったかっていうのをお伝えしたいなと思います。その前に今ここまで撮影しに来ようと思ってんけど、もうまた新手の先みたいなのがあったんで、ちょっとそれまず見てください。キャッシュ from an ATM if you can. Please help us, sir. We just need $25. Rupees. I don't know what to do, man. Please, sir. My kids are in the hospital, man. I need to get them home. Please help us. We just need $25. Where are you from? I'm from Venezuela, but we are working Venezuela. In Mali. So, do you have the French kit? Yeah, we're going to Mali. They still have a bad time. We're supposed to wait there 14 days. We come last night and yeah, but... 本当なのかが分かんないんだよ。分からへんな。 Do you have paper?Our phones, everything is stolen, sir. We come here to see whether somebody might help. There's an embassy in India, but Indian embassy doesn't give us anything. So which is your hotel name? We are not in a hotel here, sir. We came from the rear view outside for 18 days. They steal our bag and run away. We go to Paddy Claude, try to rent a house. And they find another tumor, so they say we need to do another operation, but they ask the rest of 1 month though, because it's too expensive to stay in Colombo. So they... Oh, I didn't come here to ask anybody for $25. I'm not even eating a meal from last morning, mister. I just drink some water and I'm walking already.If you can care, please. I'm a human, not an animal, okay? We don't have any cash now. Okay, from an ATM, can you help us out with something? So, we can help like the sending paper or internet banking. We don't only. Have a card. My wife's in the hospital. I need to pay there another $4,800 and we have to pay a taxi to the airport. So this is not enough money. This is all I have. So which hospital? That is in Colombo 6. Hospital name? Gardens. Oh, my God, I don't know.Sorry, I can't find Gardens Hospital. Anyway, sorry, we can't pay. I will help you to ask police. They would, together. If they would give money, then I wouldn't ask you, man. I wouldn't sleep 2.5 weeks in a room. Okay, so just go police. Together. Like, we have gone already, they don't give us any money. I wouldn't ask you if you have $25, you don't, I'm not a kid. I can go and ask him, but he doesn't pay any rupees, motherfucker. Why are you hungry? Stop being a stupid Right. Tell him already, he's saying the same fucking thing again, motherfucker. We're asking if he can buy you a fucking water bottle. He can. I didn't come here to beg you for $25, man. No, right, we're human, but that's why I asked you, can you help? Don't trample somebody just because they asked me for help, man. Huh? I say, we can't have cash. Yes, so suddenly he's angry. I don't know, he's a liar or a crook. I'm a stupid bandit. Oh, what's the reason for you? For you, sir?ぽかったから助けようと思わへんかったけど、迫真の演技やったな。あれ主演男優賞受賞できるで。ちょっと心動きかけたな。いろんな手口があるで。あれはそりゃ金取れるわな。あんな次から次へと嘘が出てくんねんな。自然と入ってくるよな、ああいうのってさ。映像で見たらさ、何騙されるんだって思うかもしれないけど。確かに確かに。いや、やっぱポリスやな。あいつポリスって言った瞬間逃げたもんな。しかも25ドルってちょうどいける金額やもんな。本当に。いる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 、あいつ。また話しかけてた、今。追ってみる。ほら、今歩いた。ということで、いろいろなやつがあります。あれはまあ結局詐欺ですね。俺らも心動きかけたけど、結局詐欺っていうのが最後に分かって、まあ、腹立ちました。25ドルぐらいええわって思ってる人もおるかもしれへんけど、あれをまた F に使うんで、あの人はパッと見た時に俺思ったのが、足見て、まあ、明らかにその一般的な人じゃないと。喋り方とか目とかもちょっとっぽかったし、まあ、そこかな、見極めるポイント。あとはもう自分次第ですね。はい、ってことでね、交通、食事、治安、夜遊びの順番で教えたいなと思います。トゥクトゥク一択かな。タクシーとかも
あんねんけど、ビッグなんとかみたいなアプリがあって、このアプリ使ったらもうほぼほぼトラブルなく行けます。ただちょっと待ち時間とかめんどくさいし、トゥクトゥクその辺に走ってるんで、一言メーターって言ったらメーターで動いてくれます。でもメーター無理って言われたりもするし、メーター使ったとしてもメーターの基準が違くて、めちゃくちゃ高速でメーター上がったりする人もいました。ただそんなほんま数百円なんで別に気にならないよっていう人はおるかもしれないです。メーター回さない場合って、1キロ100ルピーぐらいで、俺らがバンって回ったやつらが150ルピーぐらいです。非常に美味しいです。スリランカの人は多分日本と口が合うんかな。スリランカカレーとかもめっちゃ美味しいし、なんやったらローカルの方がうまいな。ローカルと普通のところでスリランカカレー食ってんけど、ローカルの工事現場のおっちゃんとかがこうやって食べてるところの方が美味しかった。だからしかもめっちゃ安い、200円とか300円なんで、あれはすごい満足できると思う。他にもあのファーストフード店とかデパート行ったら日本食とかもあるんで、特に食事には困らんな、うん、十分楽しめます。食事はなってきてるんかな、前が知らんねんけど、1日1回はなんかされます。されました。僕らはその辺でトゥクトゥクでこう勧誘されんねんけど、太一くんも1回あったやろ、あのホテルの前で、俺ホテルのマネージャーやねんけどどうしたっつって連れていくって言ったら、もう3倍以上の金額取られたりしてるらしいんで、話しかけられた人についていかないことやな。めちゃくちゃ話しかけてきます。トラブルの元になっちゃうんで絶対ついていかないでください。なんか殴りかかられたり強盗とかそういうのはなかったんですけど、俺らも男2人やから、最後のやつなんでさ、変な話なんかあったらバーンって取ってもおかしくないぐらいやったから、もうすごい薬に飢えてるから、もうほんまに何としてでも薬を打ちたい打ちたいで来てるから、そういう人はめっちゃ危ないかも。この前俺ら スラム街行った時でもやっぱりあの薬は回ってるんで、その辺ちょっと気をつけてください。夜遊びはね、KTV、マッサージ、キャバクラみたいな、があるみたいですね。で、ラウンジはめちゃくちゃ回って、まあ動画にもしたんですけど、あとはまあマッサージね。基本的に24時間で書いてるマッサージはありですね。ハッピーエンディング。あんまりそんな求めてなくて、俺ら。普通にマッサージ行ったら、ちょっとやったら、そんなん言われたり、うわ、めんどくさーと思って。とか、あとちゃんとしてくれるマッサージのところもあんねん。で、ちゃんとしてくれるマッサージのところ行っても、最後はトントンってどうって誘ってきたりします。ほぼほぼ誘われるんかな。 98% ぐらいは誘われる。超高級なサロンとかじゃない限り誘ってきます。あとはまあキャバクラみたいなところはなんかカラオケついてたり、まあ、あの動画見てほしいですね。地元の女の子と喋ってなんかワイワイできるみたいなんで、楽しいのは楽しめます。人が賑わってないよね、どこ行っても。そう、あの向こうのローカルのマーケットのエリアはめっちゃ賑わってんねんけど、なんか最後まで俺ら分からへんかった。そのローカルの人たちで賑わってるバーとか飲み屋っていうのがちょっと最後まで分からへんかった。 もしあの在住者の方とか詳しい方、もし補足があったらコメントしてください。間違いなくいいところって言って、いろいろ国の問題があるんで変な輩もいることは確かです。ただそこは騙されないか騙されないかは自分の見極め次第、あとこの動画の予備知識を持って行けば、なんとか悪くないスリランカライフが送れるんちゃうかなと思います。あとちょっと補足で、アーユルベータ有名なやつ行ったんですけど、僕その時デング熱でブツブツできてたから、あんたダメって言われてできひんかったんけど、太一くんやったやんな。やったやった。こう行った人もめっちゃいい人やったんで、ちょっと概要欄に載せておきますね。あとカジノ、結構あの飲み物食べ物がお金かかるカジノもあるんですけど、スリランカはかからないタイプのカジノでした。なんかあの日本人って分かったら、そのスタッフの人が声かけてきて連絡先交換してみたいな、行き帰り手配しますみたいな、そういうのもあるんで、まあ普通に楽しめるんちゃうかな。ということで、海外のその国に行ったらその国のまとめみたいな動画撮ってるんで、これ自体は面白いもんじゃないかもしれへんけど、まあいつか役に立つ人があるやろうということで残してるんで、まあ他の国も行きたかったらこんな感じでまとめの動画載せてるんで、僕のあの YouTube グルグルから検索してあの見てみてください。日本人ですか？はい、私は東京市に。ああ、いいねいいね。むっちゃ雨降ってきた。ちょ移動しようか。東京は大きいセールですね。スリランカ、スワニア、宝石、ゴール、50% discount。 OK、Thank you。 あ、なんかある。マンペイマッサージでハッピーエンディングした時、あれいくらでいけたの？マッサージハッピーエンディングは、あれハッピーエンディングでもなかった。アンハッピー、アンハッピーやった。
デング熱で寝込んでたおかげで思い出があんまないもんね。思い出が消えていった。39度も人は 寝てたら記憶が消えていく。ここどこやったっけ。悲しくなる。なんかね、ショックを受けてんねん毎回。話しかけられて、お、仲良くなろうって思ってもマッサージ行こう、バー行こう、クラブ行こうみたいなってなるから、なんかちょっと悲しいな。俺らも無限にお金あったら別にええねんけど、無限にお金ないんでね。ということでね、まあ非常に濃い旅でした今回。インド、スリランカと終わって、まあこれで一旦帰るんで日本に。非常に濃い旅でした。もう人生初体験もしたんでね、デング熱っていう。でも熱出すぎてほんま記憶曖昧やねんけど、全てにおいて楽しかったことは楽しかったんで、ね、ありがとう大地くん。こちらも助けてくれてありがとう。いろいろ大変だったと思うけど、うん、スリランカの一番の思い出は、あ、でもやっぱ忘れられへん体験もできたな。小学校の時からずっとさ、授業で習った俺の大好きなポディマン・ハッタヤさんに会いに行けたことかな、やっぱり。いやいや、行ってないよ。あ、行ってへんか。夢で見たんじゃない。夢か。どっちかも分かれへんかったわ。今日も動画を最後まで見てくれてほんまにほんまにありがとうございます。概要欄にインスタグラム、ツイッター、サブチャンネルアカウントが貼ってるのでフォローお願いします。心からよろしくお願いします。ハングオーバー二日酔いという意味、マンペ旅アパレルブランドオープンしました。頑張って作ったので買ってください。そして売れ残っております。パチンコで買ったら買ってください。